はい、こんにちは、ジュリアです。ガード開封動画146回目は2016年発売バイスクルオーロラです。オーロラはキックスターターのクラウドファンディングでコレクタブルプレイングカードから発売したバイスクルです。デザインの方はジョニー・ワームというデザイナーが担当していて、コンセプトは太陽がコンセプトになってるみたいです。オーロラってね、あの虹色の電磁波のオーロラを思い浮かべるんですが、アウロラとも読んでいて、ギリシャ神話の女神のことみたいです。太陽神アポロンの妹で、だから太陽がコンセプトになってるんだと思います。で、箱全体がメタリックの箱押しになっていて、ゴールドの部分が日の出、このシルバーの部分が日没を表していて、箱の裏面のバックデザイン中心が太陽になっているみたいです。それでは開封したいと思います。箱を見ていきます。かなりキラキラしたメタリックになっていて、バイスクルオーロラプレイングカードと書かれています。横面もキラキラですね。エアクッションフィニッシュ、反対側がオーロラ、上面もオーロラで、バック面はキラキラしなくてクローザーシールがなしで、太陽をイメージしたバックデザインになっているみたいです。で、下の面がバーコード、コレクタブルプレイングカードのロゴ、デザインの場合ジョニーワームで、コレクタブルプレイングカードの URL とリサイクルマークになっています。それでは開封したいと思います。クロージャーシールがないのでこのまま開けます。横フラップもメタリックの箱押しになっていて、キラキラのマークが入ってますね。こちら側がバック面ですね。ジョーカーは金っぽい感じと銀っぽい感じで2色になっています。ゾーレ逆かな。これがバイスクルオーロラのスペードのエースになっていて、文字的な表記が何もない状態になってますね。割と細長いフォントになっています。で、エースと絵札のカードの枠がこの色になっていて、あとがねシルバーっぽい色になってるみたいですね。で、全体がなんかこの金色っぽい色になっている絵札になってるみたいです。絵自体は同じなのでスタンダードと同じですね。で、ダイヤはなんか枠っぽいものがついてますね。ティップスとインデックス、通常のボンは通常のやつと同じかな。赤がねちょっと若干暗めの赤になっています。ダイヤの絵札の色はこの金色っぽい色で統一されてるみたいですね。クラブの絵札、スペードのエース以外は全部この枠で囲われているマークになってるみたいですね。で、ハートの絵札、ハートのエースで、ダブルバックカードが1枚、コレクタブルプレイングカードのロゴのカードが1枚、最近のスタンダード54枚と、最近のスタンダードよりも2枚分厚みがあるみたいです。こちら側がスタンダードで、こちら側がオーロラのカードで、やっぱりね赤のインデックスがかなり暗めの赤になってるみたいです。スペインの方は最近のスタンダード変わらず品質はいいみたいですね。弾力の方も最近のスタンダードと同じです。じゃあファルを入れてみます。割とスッと入るのでトラディショナルカットが入ってると思います。はい。
バイスクルオーロラを開封しました。外面はね、箱がメタリックでキラキラしてるんですけど、中のカードは割と落ち着いたデザインのカードになっているので、まあね、値段も安いし普段使いしてもいいんじゃないでしょうか。それではジャンル分けします。性能の方は最近の DIY 製のスタンダードと同じく、トラディショナルカットも多分ちゃんと入っています。ジャンルはコレクタブルプレイングカードとジョニーワームのデザインのメーカーコラボで、オーロラ太陽のコンセプトのコンセプトデザイン、そんなに高いものでもないし結構量産されてるんですけど、レアレッドコレクションになるかな。バイスクルオーロラでした。よろしければチャンネル登録、いいねボタンよろしくお願いします。それでは。